栃木県でも放射性物質が入った土のう袋が流出した。栃木日光市によると、市内を流れる小白川が台風18号の影響で増水し、除染廃棄物を入れた土のう袋が流された。川の近くの小白川桜公園では、周辺の土地を除染した際に出た土や草を入れた土のう袋588袋を保管していて、このうち334袋が流されたとみられている。土のう袋は1袋およそ1トンの重さがあり、日光市はこれまでに20袋を発見したが、中身はいずれも空だったという。今回の大雨では、福島飯舘村で除染廃棄物が入った土のう袋が少なくとも428袋流出している。ちょっとなんか管理ずさんでやばくねえ。川の魚。